皆さんこんにちは。今回は、先週出した情報募集動画の募集結果になります。今回もいくつか解決することができました。皆さん、ご協力ありがとうございました。一つ目、目玉が飛び出たゴルフ選手、あるワイドショーを探しているという話でした。これに関しては、残念ながら未解決となっております。目玉が飛び出るギネス記録を持つ人がいるという情報や、スポーツでも事故で目玉が飛び出てしまう場合があるという情報がありましたが、ワイドショーで紹介されていたという目撃情報はなかったです。ただ、意図的に目玉を出せる人が少なからずいるらしいので、このような人物のネタとしてワイドショーで紹介されていたのかもしれません。こちら引き続き情報をお待ちしております。二つ目、殺人鬼の写真、ある写真を探しているという話でした。これに関しては、実録恐怖サイコ画像に掲載されていた、ジュディス・メロースという殺人鬼の写真だという情報をいただいております。検索してみるとこのような画像が出てきます。かなり怖いですが、どうやら実際に存在するわけではないようです。もともとはファイナルファンタジーに登場するキャラクターのコスプレをした女性の写真を加工したもので、これがなぜか殺人鬼の写真であると広まっていたようです。自主回収があったのも事実のようで、池田氏の絵を勝手に精神を病んだ画家が死の間際に描いた絵、と紹介していたことから、回収することになったようです。今回の殺人鬼の写真といい、かなり適当な噂をつけて掲載していたようですね。こちら、リクエスト主さんにも確認いただきこれで間違いないとのことでしたので解決とさせていただきます。三つ目、不謹慎な都道府県紹介サイト、あるサイトを探しているという話でした。こちらに関しては、東京都民のための全国観光ガイド、というサイトではないかという情報を多くいただいております。こちらが実際のサイトですが、証言にあった愛媛の紹介文を見てみると、内容が一致しています。愛媛県はポンジュースを飲んで生きているらしく、水はポンジュースのことであると勘違いしていると書かれています。蛇口をひねると出てくるらしいのですが、ある山からみかんの果汁が流れて出ているらしいです。このように、各都道府県がユニークな紹介のされ方をしており、ネットニュースにも報道されておりました。賛否両論あるようですが、個人的には面白いと思います。ということで、こちらは証言と一致するので解決とさせていただきます。四つ目、これは、幽霊です。ある映像を探しているという話でした。これに関しては残念ながら未解決となっております。目撃証言すらない状態で、この映像についてはほぼ謎です。私もこのような映像が流れたことがないか調べてみたのですが、情報がなく、CM だったのか、何かの番宣だったのか、それすらもわかっていない状態です。力不足で申し訳ないですが、こちら引き続き情報を募集しております。5つ目、とあるゲームの裏技。ある裏技を探しているという話でした。こちらに関して、リクエスト主さんから補足をいただいておりまして、掲載されていたのは、抗議炎、で間違いないとのことです。夕闇通り探検隊の演出に似たようなものがあるという情報がありましたが、裏技ではないものの、昔の裏技系の雑誌は誇張して書く場合もあったそうで、載っていてもありえない話ではないそうです。抗議炎の2000年秋版を確認してくださった方がおりましたが、夕闇通り探検隊の裏技は記載されていないとのことでした。ですので、抗議炎2000年版で秋以外のものに夕闇通り探検隊の裏技が記載されているというのが、現状有力な候補となっておりますが、もし他にも候補があればコメントお願いします。こちら、引き続き情報をお待ちしております。6つ目、後味の悪い GIF、ある GIF 画像を探しているという話でした。これについては多くの方から情報をいただいておりまして、こちらの画像であると教えていただきました。1枚目で女の子がバスから手を振っているシーンで、2枚目で血だらけの電柱だけが残されているというものです。電柱にはポエムが書かれているとのことでしたが、単に張り紙が貼られているだけでした。
こちらは魔法使いに大切なこと、という作品のコラ画像だったそうです。こちらも証言と一致しますので解決とさせていただきます。7つ目、YouTube の奇妙なアニメ、あるアニメを探しているそうです。こちらに関しては、オルガンストーリー、という動画ではないかという情報をいただいております。大まかな内容は証言通りで、このように寝ている男性の臓器が見えるシーンが今回の再現イラストではないかと思います。不節制な生活の結果、男性の臓器はどんどんボロボロになっていき、男性は死亡そして臓器が天に昇っていくオチで終わります。アニメ作品ではありますが、内容は想像以上にグロテスクなので閲覧注意です。この動画、1億再生もされており、世界中で有名な動画だったようです。こちら、証言と一致しますので解決とさせていただきます。8つ目、万年筆窃盗犯、あるサイトを探しているという話でした。こちらに関しては、砂見正道という人物に関するサイトだという情報を教えていただきました。そのサイトに例の写真が掲載されており、少し前に撮った変態写真であると紹介されています。サイト内にはペンを1万本盗んでいるという謎のエピソードが書かれており、真偽については不明です。ちなみにこの写真については、別人であることが判明しており、竹熊健太郎という方のブログが初出のようです。このサイト、なぜ、砂見正道という人物に執着しているのかは不明ですが、非常に気味が悪いことは確かです。こちらのサイトに関しては、また別に動画を作成するかもしれないので、何か他に情報があればコメントお願いします。というわけで、こちらも解決とさせていただきます。以上、今回の情報募集結果になります。今回も解決率が高かったので良かったです。皆さん、いつもご協力本当にありがとうございます。リクエストについては随時募集しておりますが、ブログの問い合わせか、新規にコメント、もしくは Twitter の DM で送っていただければと思います。YouTube のコメントの場合だと URL を記載している場合、削除されることがあるようなのでご注意ください。基本的に全てのリクエストに目を通していますが、全て動画で紹介できるわけではないのでご了承ください。